エコモマイ。このチャンネルではフラのこと、ハワイのこと、福井県福井市にある私たちのスタジオのことなどを楽しくお伝えしています。ハワイの文化や精神について一人でも多くの方に興味を持っていただけると嬉しいです。アロハ国へカーヘアオーナーラに堺フラスタジオアシスタントの山口佳恵です。中村美香です。福本文雄です。仮面外からとほりです。そして今日はスタジオメンバー数名にも参加してもらいます。今回の企画はですね、誰もが知ってる日本の名曲踊ってみたクイズ。簡単にルール説明します。今からアシスタントが1人1曲ずつ有名な日本語の歌詞の曲のワンフレーズを踊ります。ダンサー以外のメンバーは振りだけを見て、その踊っている曲が一体何なのかを考えて当てるクイズです。この曲かなと思ったら「はい」と挙手してどんどん答えてください。ちなみに正解した方には出題者から「分かってくれてありがとう」のハグがあります。皆さん頑張って正解になってください。質問、この振りはどういう意味ですか？カイロはショート寸前です。カイロ
界に一つだけの花、一人一人違う種を持つ、その花を咲かせることだけに一生懸命になればいい。今日は皆さんにお知らせがあります。今年15周年を迎えました。そして6月4日日曜日に15周年の記念の発表会大池をさせていただくことになりました。イエーイ。場所はハートピアハルレの大ホールの方でさせていただきます。今回はアラトリオさんとカヘアラミさんの2つのバンドをお迎えして全曲生バンドということでフラをお届けしたいと思います。チケットがですね、大人が税込み4400円、お子さんが税込み2200円となりますので、全席自由です。お買い求めの方法につきましては下の方の概要欄の方にリンクを貼ってございますので、ぜひアクセスしていただけたら嬉しいなと思います。たくさんの方に見ていただけるように今から一生懸命練習頑張ります。